助けて。ここを片付けてまた使えるようにしないと。心配しないで、この調理場は閉鎖なんてさせないから。ケルト、どなた？ホテフレスに会ってきた。俺が手を貸そう。娘さんの人形も預かってる。よかった、ありがとう。知らせを待ってたの。もしよかったら食べながら話しましょう。この新しいお人形大好き。名前はね、イセト。この子はファイユーム全部の守護者になるのよ。ホテフレスがあの台帳を手に入れてからファイユームは緊迫してる。松明を持った兵士が毎晩見回りし、この炊き出し場は取り壊されたも同然よ。奴らは私とシャディアには手を出さない。ホテフレスの考えのおかげよ。その大長はどこに？一番忠実な使用人に命じて屋敷の中に隠させた。奴らは好きなだけ探せばいいわ。絶対に見つからない。案内してくれ。そうしたいところだけど、また定例調査だとかで東大に呼び出されてるの。ああ、それは危険かもしれない。プトレマイオスはワニと手を結んでいるらしいんだ。よくあることなのよ。心配ない。公職についてる者には簡単に手出しできないわ。シャディア、バイクに家への道を教えて。来て、バイクおじさん。あの屋根から私の家が見えるよ。ついてきて。高いところちっとも怖くないでしょ。先に行ってくれ。ついて行こう。どこでそんな登り方習ったの？面白そうだね。ここよく登るの。綺麗で幸せな気持ちになる。みんなそうならいいのに。違うんだ。心配するな。父さんと母さんが何とかしてくれる。さて、家はどこだ？あそこの丘の上、見える？ああ、兵士たちもな。ありがとう、シャディア。もう母さんのところに帰るんだ。外にいると危ない。私には悪いことなんて起きないよ。イセトがそばにいるもの。守ってくれるよ。ララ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 ラ。それじゃあな。シャディア、イセトと仲良くしろよ。油断するな。
Hashem en Nisu. Anetem. Seggeriet. Che verse tie u? おい、来てくれ兄弟。なんだ。集中しろ、おふざけはなしだ。ここからは生きて出られねえ。注意を引かない方がいい。これはシャディアが書いたものだ。あの子が大長をなのに行かせてしまった。兵士よりも先にケルトを見つけなくては。ああ、シャディア、なんてことをしたんだ。ワニは子供にも容赦しないだろう。ケルトを見たか？ここなのか？ちょうど兵士たちが来て灯台へ連れてった。シャディアもだ。ケルトは抗議したが聞かなかった。何かおかしくないか？今までこんなことなかった。
ホテフレスに伝えろ。早く。まずいぞ。ケルトとシャディアは東大だ。早く行かなくても。くそ。くそ。待て、そこを動くな。なんてことを、なんてことをしたんだ。落ち着け。ワニがやったことだ。俺たちじゃない。おい。見られるボールか。ここは警備が厳重だな。シャディア、終わりだ。奴の勝ちだ。台帳はない。娘を、シャディアを、全てを奪われた。奴には償わせてやる。奴に仕える者たちにも。
それでも娘は戻らない。ああ、だが少なくとも報復の慰めは得られる。お互いにだ。そうだな。力になれることなら何でもする。ケルトから何か話は聞けたか。兵士以外に男たちもいたとだけ。大柄で堂々とした戦士、一人は赤毛だ。盗賊か、兵士か。おそらく剣闘士だろう。クロコディロポリスの闘技場の。こいつは、この怪物は自分の手は汚さない主義らしい。そいつを見つけて報いを受けさせる。必ずだ。道を開けろ。ここが闘技場か。ワニが紙幣を集めるのに利用してるらしい。調べてみる必要があるな。ここの所有者か。なあ、俺がそうだ。フェリクス・マルティアリスだ。お前は名声を求める名もなき荒くれ者か。闘技場に入りたいだけだ。見る価値のある戦士がいると聞いてな。赤毛のだ。そいつはガリア兄弟だな。いい戦士だ。だがお前じゃ入場料を払えない。無駄足だったな。さあ、客が怖がるからとっとと失せろ。ああ、この男メジャインなのでは。だから、はっ、知ったことが。そうだな、戦えるのか。見たところまるで犬だが。が、いや、エジプト人はもう間に合ってる。シワの女狩人でお前よりもずっと強い。ぶちのめされても構わないって言うなら、東の端のオベリスクに行ってみろ。闘技場に入る方法はそれしかない。町で戦えば剣闘士がお前を連れてくる。ガリア兄弟はシャディアの死に関わっている。だがなぜワニの命令に従う。潜入してさらに調べよう。闘技場の所有者がシワ人の剣闘士について話していたな。知り合いか。シワは小さい。行ってみよう。Oi, τις μείζονος αφροσίνης. Ω, φίλε,
Σε συγνωθυμή. Μη οργίζου. Μη. Ικετεύωσε. Προσπίπτωση. Τα χέχμενο. Νούνε σχέδε. Μέιζονος Αφροσύνης. Πρωτόσυνη, όχι θεός. Έσφατα. Σφάλω συνεχώς. Κλείστα ελαττώματα έχω. Μουρίας παρασκευάσματα τούτα εστίν. Φίλε, μη φλίβει. Συμβαίνουν συντάφτα. Ιδιώτη, ωραίαν βούλιμη τη μηχανάστε ή να εξέλθεις.例のシワ人か。待て、あれはまさか。聞いてな、その成功するのにだろ。だがお前に会えるとは思わなかったよ、ケンさん。なんだっけ、闘技場ってのに呼ばれてさ。信じられる、今や剣闘士だ。ああ。ほら来て話そう、お酒も。聞いてよバイク、夢が叶いそうなんだ。あとは機会に恵まれさえすればきっと王者になれる。贅沢品と金と名声、他に望むものなんてあるかい。ん、俺も同じ理由だ。新しい人生を切り開き、過去を葬るために。だが闘技場で門前払いだ。で、ついに世界を正しく導くのを諦めたのかい。うん、土台無理な話だったよ。フェリックスはよそ者をなかなか信用しない。でも大丈夫、私が後押しすりゃすぐ一緒に戦えるさ。まず飲もう。朝になったら闘技場だ。私が紹介してやるよ。ああ、旧友がここにいるのは嬉しいね。
道を開けろ。お前一体どういうバカなんだ。バカげた悪ふざけ。何をふざけているんだ。あれは一体。道を開けろ。一体どうした。おい、なんでも寺が有利だ。ここまでだ。死ね。どう？どうだいこの男、相棒にしたい。偶然にも昨日イベリア人がライオンに引きちぎられちまってな。空きが出るだろう。まあ検査が保証するなら。だが組むなら何か呼び名が必要だぞ。そうだな、シワの戦士。それならシワの守護者の方がしっくりくるね。悪くない名前だと思うが。まあマシな方だな。よし入れ。出場者が出番を待つところだ。この匂いは汗と血と汚物からできてる。クソを漏らしやすい体質ならここで済ましとくんだ。闘技場ではファローも神も守ってはくれないぞ、メジアイ。お前はおそらくここで死ぬ。劇的に死ねば客が盛り上がる。万が一生き延びたら待っているのは栄光と名誉、それに
次の死の機会だ。それが短くも輝かしい剣闘士の一生ってもんだ。さてと、誰がいる？あ、カリストスだ。カリストスはプトレマイオスの元兵士で、巧みな剣技が自慢だ。ホルス、かつて最強だった戦士も年には勝てない。今じゃ単なる老人だ。新人を鍛えてる。プトレマイオスの防具か？ほとんどの選手は防具なんて買えない。すぐにダメになるしな。ジュンは防具がなくなっても気づかない。まあそれらしさも増すしな。それらしさといえば、闘技場では俺の武器を使ってもらう。例外はなしだ。ケンサは知ってるな。彼女の推薦のおかげでお前はここにいる。バイク、クロコディロポリスは新たな英雄を歓迎する。もしくは血とクソが詰まった袋を。戦い方を見たい。相手はもちろんお前の推薦者が適任だな。どうだい、剣を抜く準備はいいか、メジャイ。上達ぶりを見てやるよ。まあまあだね、じいさん。もっと優雅で派手に動く。だがお前にはいい感じの残忍さが。よし、ケンサ、こいつと組め。準備しておけよ。会場だ。フェリックスが戦わせたがってた例のガラクタか。大した食事になりそうもない。いやあんたの弾でも切り取って食わせてやるよ。栄光への邪魔者ってやつさ。ガリア兄弟だ。奴らは知ってる。大丈夫かい？心ここにあらずだ。心配すんな。一回やりゃ緊張なんか吹き飛ぶさ。大丈夫だ。それでお前はどうしてここに来た？ああ、そのことか。プトレマイオス派がシワにいた時、奴隷として捕まったんだ。セプティミウスってクソ野郎とそのお仲間連中に利用されかけちまってさ。でもなんとか剣を手に入れて逃げ出したってわけ。で、フェリックスに拾われて訓練も受けた。さあ、昔話は終わりだ。この幸運をあんたと分かち合えてどれだけ嬉しいかわからないよ。すぐに慣習はあんたを崇めるだろう。あたしと同じくらいにはね。ふいいな。ああ、俺たちで太陽を真っ二つにしてやろう。準備万端かい？所詮の支度ができたらフェリックスに知らせよう。早く始めりゃ早く王者になれるってわけだ。新しいシワの戦士か。戦闘で恥をかかせるのを楽しみにしてるぜ。もちろん冗談だよ。対戦させられることにはなるだろうが、だからこそここでは仲良くやろうじゃないか。それはよかった。だがなぜプトレマイオスの兵士が闘技場にいる？命令に従うのが苦手で軍に気に入られなかった。だが家族を養わなきゃ。そういうことだ。あの兄弟に挑んだことは？ウィリド・ウィクスとディオ・ウィコスか。俺なんて相手にされない。そのことは幸運だったと思う。確かホルスと言ったな。ここの訓練係だと聞いたが。仕方なくだ、ガリア兄弟に。やられた、頭をな。フェリックスが止めてくれなければ殺されてた。奴らについて知ってるか？戦わない方がいいぞ。奴ら強くて、早くて、楽しんでる。奴らは殺しを楽しむ。
Non mais ce n'est Ojedian. Jumbi dekita. Honto ka? Minna ganmen ni kobushi o kurau made wa sou omou mon da. Mazu wa shinjin to tadakatte miro. Sono saki wa ikinobite kara da. Furi na tadakai ni idomu 2人。客は不公平な戦いが好きだ。観衆を失望させるな。俺もな。血を求める叫びだな。誰の血をだ。誰のでもいいのさ。ここは戦場だ。剣を休ませたりするんじゃないよ。奴らはそんなことしない。それがまずいことだって分かってるからね。お前は随分ここに馴染んだようだな。観客の顔見たかい。私を敬愛してる。男も女も望むもの全てを手に入れた。見た目の割には手強いじゃない。金持ちの支援者の目も引ける。その後は？これまでとは違う新しい世界が待ってるのさ。腕の立つ剣闘士は特別な任務に当たる。そして想像できないほどの金を得られる。じゃあ何としても目に留まらないとな。たちを組ませたのは正解だった。逆に受けてる。私たちは大物になる運命だって言っただろ。大物だと。ちょっと落ち着けよバカ娘。まだ先は長い。確かにいい出だしだがそれだけだ。新人を何人か倒しただけじゃガリア兄弟にはたどり着けないぞ。だがまあ期待はしてるぞ。しつこいのにはうんざりだがな。どうすれば彼らと戦える。くそ、お前もなのか。次の試合に集中しろ。お前らには代わりにライオンを加えてやる。腹を空かせてるからな。食われるなよ。準備ができたら来い。検査の話が本当。快進撃だよバエク。この調子なら最後にはガリア兄弟と戦えるかもしれないね。あんたのおかげだ。そうなれば言うことなしだな。他の契約っていうのはどうなってるんだ。へえ、正義のバイクが手を汚したいっていうのかい。時代は変わったね。メジャイでいるのも大変ってわけだ。フェリックスに頼まないといけないんだ、こっそり。ガリア兄弟を倒すのがワニへの近道だろう。シャディアの仇を討つこともできる。一石二鳥だ。さぞいい気分だろう。てっぺんへ駆け上がるつもりで。いいかなあ、俺たちは使われるだけ。ただの傭兵だ、それだけ。傭兵？金持ちに雇われるのか。ああ、聞いたのか。いいか、申し出は断れ。どれも危ない仕事だ。何人も死んでるんだ。戦うだけにしろ。契約してはいけない。Ерен ху! Духе нет!
そう、死ぬと。パンパルメルドゥエル火がついた。おいせめて。なるそちゃ。ラーティーパーもってそれそれ。さあ、めめ。ダメだ。切ろ、切ろ。なあ、くそ。炎が。いや、ウジャスに。いや、なんかね。せぬわ。え、やんくべて。えんへいせべて。اني سجريت واحدت خرخيا ابتيو سبارشي 初舞台だったな芝人ちょっと悔しいぜ早く金を稼ぎたいんだ選手は外での仕事を紹介されると聞いた耳が早いんだな友よだがそのことは話せないまあ機会ならそのうちやってくるさ俺は自分の価値を証明できたんだその話は誰が持ってくる人が水面下で動くのには理由がある正体は誰も知らない助言しておこうもし幸運にも選ばれたなら頼まれたことをやって金に感謝するんだハネチェル火がついた。なあ、くそ、炎が。いえいえ、たてあんくべて。よ、あおいさけて。なるそちゃ。くそ。うん。フェリクス、特別な仕事があると耳にしたが、本当なのか？でたらめだ。あったとしても、お前はその前にやることがあるだろう。いいか、お前の仕事はな、戦闘だ。戦え、戦って金を稼げ、それだけだ。ならまずはそれをやろう。準備はいい。やっとか。キュレネの闘技場で話題になっているらしい。いい仕事をすれば、全員儲かる。よくライオンを抱いているこの剣闘士が世界一力強い百獣のライオンを相手にする時が来た入ってるんじゃなかったか闘技場に決まり事なんてないのさ
んと神話の守護者がまたしても勝利を収めた。次の相手はダリア兄弟となるか。あれはカリストス。何があった？ひどい話だ。警告したのに、まずい仕事を受けちまって、あいつは捨て駒にされたんだよ。雇い主は誰だ？いや、フェリックスも言わないよ。そういう仕組みだ。死ぬか稼ぐか、誰も口は割らない。検査はどこに？あいつは今日は別の場所で働いてる。お前には一人で戦ってもらおう。大丈夫さ。使いっ走りか、殺された男のように。バカ、声がでかいぞ。カリストスに起きたことは不幸な事故だ。仕方がなかった。質問の多すぎる選手は長生きしない。危険が多いからな。事故も起きる。自分の力を証明したいだけだ。ならこの試合に勝て。あの兄弟と対戦できるように。勝てば目に留まるさ。検査は無事か？偉大なるアヌビス、我が手に勝利を。
人で戦わせてごめん。けどすごかったって。フェリックスの依頼仕事が？誰のために？そのうちちゃんと全部話すよ。まあ私たちの未来が明るかったことはないね。バイク。今こそ待ち望んだ瞬間、王者のマントを手にする時が来たんだよ。さあ行こう。ニクエニセジェリエット。ついに兄弟と戦うか。幸運をとは言わない。幸運なんかない。だが聞いてくれ、奴らは揃うと強い。それで俺もやられた。引き離せ。一人ずつ戦え。そうすれば。ありがとう、ホルス。だが心配ない。今日死ぬつもりはない。死より、ひどいこともある。気をつけろ。田舎のネズミにしては上出来だぞ。さあ本番だ。観客は兄弟が対戦者をやすやすとひねり潰す展開に飽きてる。盛り上げてくれることを期待してるぞ。もう一つ、誰も殺すな。再戦のために4人とも生かしておきたい。兄弟にも同じことを命じてある。了解。命は奪わないでおく。でもそれ以外のことについては約束できないね。ついにこの時が来た。さあ晴れ舞台だ。終わったら記念塔が立って、神殿中に私たちの名前が書かれる。崇拝を集めた金も、私たちが王者だ。王者に最も近い位置にいる二人、シワの守護者、負けを知らず並ぶものもない、それがガリア兄弟。Yeah!
国の最後だ。ガリア兄弟が敗北した。シャディアにしたことの報いだ。殺しても飽き足らない。俺たち女の子か。俺たちは殺してない。俺たちはひどいことをしてきた。だが子供殺しはしていない。新たな王者に称賛を。確かに見たんだ。守護者、王子が女の子を捕まえて。ベレニケ、ワニド、どこに行くの。殺したのはあの女だ。持ち物を取り上げ、足に石を結びつけるよう命じて突き落とした。どうにもできなかった。あんたが来た本当の理由はこれだろう。黒幕を暴くことだ、ワニの正体。なんで初めからそうと言ってくれなかった。助けたのに。奴らと同じ傭兵だからな。危険は犯せなかった。敗者を待ち受ける運命は。そんな。聖火バイク。しか私とあんたの仲だ。死だ。バイク泣きけよ。